崩壊スターレイル心理学、サンデーとロビンに学ぶ性善説と性悪説編。こんにちは、コバトーンです。ピノコニー編にて兄弟でありながらも全く違うアプローチを見せたロビンとサンデー。実はこの2人のスタンスは古来よりよく語られる思想に近いものがあるんです。まさにタイトルで触れている性善説と性悪説ですね。なんとなく知っているよという人が多い名前の思想だと思うのですが、今回は崩壊スターレイルのストーリーやキャラクターに絡めつつざっくり概要をつかんでみましょう。古代中国の思想ではありますが、古臭い考えなどでは決してありません。現在のマネージメントや教育学にも精通する内容となっていますし、スターレイルが深いテーマを扱っている雰囲気がする理由を知ることもできます。よかったら雑学を仕入れるつもりで気楽に聞いてみてください。では早速いってみましょう。ネタバレ注意。今回は崩壊スターレイルのピノコニー編全般にわたるネタバレを含みます。特にバージョン2の間の出来事が数多く登場しますので、ストーリーをプレイしていない人は要注意です。ご理解の上ご視聴ください。ロビンとサンデー、アプローチの違い。すべての人を幸せにする。同じ目的を持つ2人ですが、そのアプローチは異なるものでした。そこに触れる前に一度ざっくり2人の人生を振り返ってみましょう。ロビンとサンデーは幼少の頃、無教にて母を亡くします。無教が正確に飲み込まれ始めた時、母は2人が怖がらないように抱きしめて、そして歌を歌ってくれたそうです。それがどんな歌だったのか聞こえていなかったそうなんですが、ロビンは母の唇の動きや隣で手を握ってくれている兄の姿を覚えています。しかしこの後、母は記憶域の渦へと姿を消してしまいました。残された2人はその後、ファミリーの援助を受けて教育を受けることができたそうです。そんな中、ロビンは歌の才能を見出されて歌手になる道を目指します。しかし歌手への道は簡単ではなく、喉に刺激を与えるような食べ物が禁止されていたり、音楽全般に対しての知識や教養、科学的な理解なども徹底的に勉強する必要があったのだとか。それでも周りの人たちの助けで続けてこられたそうです。幼い2人はその後、小鳥を拾います。怪我をしたハーモニーピジョンですね。空を飛べなくなっている鳥を見つけて2人は悩みますが、ここでの回答がそれぞれの考えを端的に表していて興味深いポイントになっています。ロビンは鳥は飛ぶために生まれてきたから閉じ込めるべきではないと主張し、サンデーは飛べるようになるまでは守ってあげるべきだと考えます。まさにその考えを反映するかのように、その後のロビンは銀河を駆け回る歌姫になります。そしてサンデーはファミリーの卓音として活動を続けることになっていくのです。卓音に関しては文章での具体的な説明がないのですが、描写からして現実世界でいうところの懺悔室や国会室のようなものと考えるのが妥当でしょう。ちなみに卓とは古代中国などで使用されていた銅の鐘のようなものです。神仏への貢ぎ物として扱われたり、音を儀式の一部として扱うこともあったようですね。音楽的な解釈を取り入れた調和の世界観において神聖な立場を表す役職として非常に優秀な表現だと思います。さて話を戻すと、卓音の仕事でサンデーはピノコニーに暮らす人々から悩みや罪の告白を聞きますが、人間のどうしようもない側面にだんだんと疲れてきてしまいます。そうして疲弊してきた心に夢の主であるゴフェルの誘導が入り込むことで、サンデーは徐々に調和から秩序へと傾倒していったのです。そしてゲーム本編では調和セレモニー開催のために戻ってきた歌姫ロビンとオーク家当主であるサンデーが登場します。調和セレモニーをめぐって様々な陰謀や勢力がうごめく展開を私たちは駆け抜けることになりましたよね。最終的にサンデーは飛べなくなってしまった人々を夢の中で守ることで、全ての人々を幸せにする目的を叶えようとしましたよね。調和ではなく秩序による管理・保護が大切であるというスタンスです。しかしロビンと開拓者たちは、たとえ飛べなくなって地に落ちても飛ぶために生まれたから後悔はしない、生命体が眠るのはいつか夢から覚めるためという選択をしてサンデーを打倒することに成功します。最後、敗れたサンデーを抱きしめるロビンが何とも言えなかったですよね。そして後日談8日目の旅立ちでは、今までの道を考え直したサンデーが新たな道を探すために請求列車へ加わります。ピノコニーに残してしまった爪痕を処理したりするお話ですが、注目は最後のロビンとの会話です。ここでもサンデーはロビンに余計な心配をかけまいとして身分を偽り、偽装してロビンに別れを告げます。それに対してロビンは本当は途中からサンデーだと気づいていたけれど、本人の意思を尊重して気づかないふりをしたまま送り出します。ここは本当に切ないですよね。あと見守ってるようおじちゃんがマジで完璧、必要なところでスッと引く大人の姿勢にしびれてしまいました。そんな感じで現在につながっている状態なのですが、先日追加されたフェイトコラボではロビンが登場しましたよね。
サンデーが残してしまった爪痕を聖杯の力でどうにかしてあげたいという願いから行動し始める彼女でしたが、最終的にそんな得体の知れない力ではなく、自分たちの力で解決すべきだという考え方で聖杯を否定します。ここにも端的にロビンの考えが出ている部分ですね。覚えておきましょう。では時系列がざっくりと分かったところで、性善説と性悪説も見ていきますかね。性善説と性悪説。性善説と性悪説は、人間は生まれながらに良い存在だ、人間は生まれながらに悪い存在だという話で有名です。聞いたことがある人も多いでしょう。しかしこの説明は少し誤解を招きやすいというか、言葉足らずな部分があります。特に性悪説は、誰かが悪いことをしてしまった時に、うわーだから人間ってクソなんだよなみたいなスタンスで使われることが多いです。でも実はこれ違うんですよ。性善説も性悪説も、より良くあるためにはどうしたら良いかを考えた説なのです。真反対のように感じられるので不思議に思うかもしれませんが、背景を知ると納得できるはず。性善説と性悪説は昔の中国で生まれた思想です。中国はキングダムとか三国志みたいな感じでずっと戦争していましたので、国をいかに強くするかというポイントがめちゃくちゃ重要でした。もちろん武力はとても重要なのですが、それ以上に大切になったのは人のまとめ方、育て方、ルール作りです。つまり統治の方法です。ビジネスっぽい言い方をすると、リーダー論みたいなものですね。昔の中国にはこの手の手法を考えた頭のいい人たちがたくさんいました。この人たちをまとめて諸子百家と言います。この人たちはいろいろな考え方を編み出していたのですが、後の世まで語り継がれるほど大ヒットした考え方がいくつかあります。その中の2つが性善説と性悪説です。つまり2つの考え方のベースは、人をいかに的確に把握して、そして動かすか、どう強くどうより良くしていくかが流れているんですね。これを踏まえた上で、改めて性善説について簡単に言語化すると、人は元より良くあろうとする性質を持っているから、周囲からの悪影響がなければ自然と良い方向に成長するよというもの。性悪説は、人は怠けたりサボったり弱い側面がある、だから周囲や環境のルールで適切に整えてあげれば良い方向に成長するよってことなんです。こう言われるとどっちも正しい感じがしますよね。そうなんです。実はこれどちらも正しいんです。そしてどちらもやりすぎると悪い側面があります。例えば性善説を過剰にしすぎると、悪が説明できないという問題をはらみます。全ての人が善であるなら、悪いことが起こった時に誰を罰すればいいんでしょうか。環境に要因があると考えるとはいえ、対人関係による環境はどこまでを区切りとするんでしょうか。難しいですよね。さらに邪魔さえなければどんどん向上心を持って勉強する人なんて少数ですよね。なのでめちゃくちゃ勉強する人はすごく飛び抜けた存在になり、やる気がない人や才能が乏しい人との格差がものすごく開いてしまいます。逆に性悪説を徹底すると、常に周りの人間を疑うことになります。結果、相互監視社会、独裁社会みたいな感じになるわけですね。ディストピア小説的にバッチバチのシステムで監視された社会になっちゃうわけです。これはこれで問題ですよね。なのでどちらもバランスが大切な考え方となっています。そしてこれって現代でもというか日常でも結構ありませんか？人を信じて自主性に任せて育てれば良いのか、それともミスが起こらないようなルールをバチッと決めて徹底的にマニュアル化すればいいのか。部活や仕事で誰しもぶつかったことのあるテーマじゃないでしょうか。そうなんです。古代中国の思想みたいな言われ方をしてしまうと難しく感じるかもしれませんが、私たち人間が普段から反射的に考えてしまう内容でもあるんですね。つまり人類がずっと考えてきた共通の問題でもあるんです。そしてこれらは共に人々をより良くしようという目的を共有しつつも、どちらがいいのか結論の出せない問題でもあります。性善説のロビンと性悪説のサンデー。さて、ではスターレイルに話を戻しましょう。わかりやすいのは小鳥の世話をするシーンです。ロビンは鳥は空を飛ぶために生まれたのだから自由に飛べる環境に置くべきだと考えます。これはまさしく性善説の考え方ですよね。内側に能力を秘めていて外的要因が邪魔をしているだけだから、怪我が治れば自然と本来持っている力が出せるようになるはずであると信じているのです。性善説はこうした理想を背景とする考え方をしますね。そしてこの発言を聞いたゴフェルも理想主義者だなと返しています。これに対してサンデーは、怪我が治るまでケアしてあげるべき、それにそれでも飛べない鳥はどうしたらいいのでしょうと考えます。本人が持っている弱さを認めて前提とし、
外部からの充実したサポートによってそれを助けようとする性悪説の考え方ですね。実際には弱い存在もいることに目を向けた現実主義的な考え方、それが性悪説です。さらにこの小鳥の話は2人の対話へも展開します。物語後半にてロビンとサンデーが直接対話するシーンでは、実はあの小鳥はロビンが出て行ってすぐに空から落ちてしまったことが語られます。それを聞いてロビンは、それでも選択は間違っていないと思うとし、サンデーは請求列車を例えに出し、自分の力で宇宙まで飛び立ち様々な世界を救ってみせる彼らのような強い存在はごくわずかです。普通の力なき人間はどうしたらいいのでしょうといった旨の発言をします。2人の兄弟は全ての人を幸せにするという共通の目標を掲げながらも、自主性と内なる力を尊重するロビンと、規律や規則によって弱者まで救おうとするサンデーでスタイルが違うのです。2人の生き様もまさしく性善説と性悪説である。性善説と性悪説は2人の反省にも現れています。ロビンはファミリーの援助という外的要因が整ったことで内なる才能を開花させることができました。そして己の努力でそれをさらに研鑽し、自分の光で世界を照らしてみせます。サンデーは拓音という仕事を通じて人の弱さや醜さを知り、彼らを救いたいと思いつつもどこか辟易してしまう自分自身の弱さも知りました。だけどサンデーの選択はとにかく優しくて人を救うことでした。これが性悪説の根底にある人々をより良くする部分とリンクするなぁと感じるところです。しかしサンデーはやりすぎてしまいます。先ほども説明した通り、性善説も性悪説もやりすぎると弊害があります。性悪説は完全にシステムに管理されたディストピア社会を作ることになってしまうのですが、まさしく夢の世界に全ての人を閉じ込めて平和に暮らさせるというのはディストピア的ではないでしょうか。そしてこの視点から見ればサンデーが秩序に染まっていくこともある意味必然だと言えます。性悪説は古代中国の考え方です。当然その後の世界に伝えられながらもアップデートがされていきました。そして性悪説の影響を受けてそれをブラッシュアップした考え方が法化です。法化とは法律、すなわち秩序によってきちんと管理することが国を上手に動かすために必要であるとする考え方です。今では当たり前に存在する法律ですが、それがなかったほど昔の話なんですよ。性悪説は人の弱さを前提として周りのシステムで良い方向に導いてあげる考え方です。これは現代では言い換えれば環境の整備であり、インフラ整備であり、それを支える法律の整備なのです。そして法律とはそう秩序です。性悪説をベースとしているサンデーがたどり着く道としては非常に真っ当なルートと言えるでしょう。何せ現実の歴史が証明していますから。深く考えさせられるストーリーの秘密。ここまでロビンとサンデーの背景に流れる性善説と性悪説について並べてみましたが、実はこの仕組みは物語に深みを与えてくれています。物語終盤でサンデーは請求列車組にテレビ番組の舞台を通して質問を投げかけましたよね。サンデーが過去に経験した物語が紹介され、どうするのが正しかったのか請求列車組に回答させるものでした。ここはプレイヤーによっていろいろな回答をした人が多かったと思いますし、意見が割れる選択肢も多かったでしょう。実際キャラによって意見も割れていましたよね。でも理不尽な回答をしているキャラはいない印象のはずです。なぜならこの質問は本質的には性善説と性悪説どっちが正しいという問いだから。人類史上でも答えは出ていません。なのでどれも正解ですし、どれも不正解です。答えなんてないんです。だからこそプレイしている僕たちはちゃんと悩みますし、どれが正解かわからない状態になります。またサンデーの心境を深く読み解こうとするようになりますよね。中にはそもそも質問が誘導するためのものだったり嘘なんじゃないかと考えた人もいるでしょう。それでもいいんです。真剣に考えて向き合わせてくれること自体がこの仕組みの素晴らしさですからね。このシーンだけでなくロビンとサンデーの物語は性善説と性悪説の対比として描かれている部分が多かったですよね。だからこそサンデーは絶対に間違ってるなんて言えないし、ロビンが絶対に正しいとも言えないんです。その葛藤そのものが大切です。だって最終的にサンデーを倒しますけど、いやー俺は週休7日がいいな、毎日サンデーだよって意見の人いっぱいいましたよね。それくらいの葛藤があるからいい話なんですよ。まとめ、歴史的哲学を上手に取り入れた兄弟のストーリー。いかがでしょう。スターレイルはストーリーがいいとよく言われますが、ストーリーのコンセプトには歴史的哲学的な事象が混ぜ込んであるんですね。だからこそ薄っぺらい話にならない、考えさせられる内容として組まれています。ロビンとサンデーのキャラ造形に関して性善説と性悪説があるというのは僕の勝手な想像が多分に含まれていますが、
少なくとも構造的には一致しているので、ストーリーライティングの際に意識していると思われます。こういった視点から物語を読み解くのも面白いので、哲学や思想を勉強するきっかけにしてみてはいかがでしょうか。そしてよかったら今回の話も崩壊スタレルを楽しむための一助として参考まで。夢から覚めるためだ。やはり夜は短すぎる。兄様、夢から覚める時よ。